いざ急流のダラダラゲームチャンネル。いや、バレンタイン。俺の頭の中で探しているものが見つかるといいな。俺は正しかった。冷凍されてる時にあんたを殺しておけばよかった。なんだと？なんだって？何の話をしているんだ？今、まるでケロッグみたいな話し方だった。俺が？ああ、あまりは。記憶の印象が少し残るかもしれないと言っていたが、とにかく問題はない。進めよう。それともダイヤモンドシティに戻るか。あんたにはもう仲間がいるんだから。輝きの海に向かう必要がある。何かアドバイスは？人造人間には放射能は大した問題にならないんだが、あんたには古いパワーアーマーが求めている守護天使になってくれるかもな。それか化学製品ディーラーが抱えているラッド X とラッドアウェイを買い占めるのもいい。行くぞ、ニック。ここまですごい乗り心地だった。次はどうなるんだ？信じている。軽い気持ちで言ってるわけじゃない。戦っている相手を思い出すのがちょうどいいな。ああ、聞いてくれ。そのあんたに起きたことについてなんだ。あんたの家族にいろいろあっただろう。だから大丈夫か知りたいんだ。なぜそんなことを聞く？自分の変化になかなかついていけなかったんでね。ここまでたどり着くのに随分時間がかかった。ダイヤモンドシティを見つけてほっとしたよ。確かに欠点はあるが、連邦ではピカイチだ。もちろん着いたばかりの時だって人々はインスティチュートを恐れていた。今だってそうだが、当時ほどではないかもしれない。当時はまだ CPG の大虐殺の記憶が生々しく、みんな壊れたマスクが心配で夜も眠れなかった。妨害行為をしていると大勢に思われていた。原子炉のメルトダウンか飲み水に毒を入れるかするためにやってきたとね。でも当時みんなは俺を拒絶できなかった。なぜ受け入れられたんだ？市長の娘を助けたからさ。15歳ぐらいで当時の市長をヘンリー・ロバーツが可愛がっていた自慢の娘さ。ミス・ロバーツはある晩知り合ったキャラバンの一人と駆け落ちしようとしたんだ。その男は誘拐団の一員だと分かった。泣いてる少女と4人のゴロツキに出くわした時、自分が一体誰を助けようとしているのか分からなくなったよ。彼女を自宅に返してやったら、市長から英雄と言われ家を与えてもらった。俺のことをスパイだと言って抗議する人が大勢いたが、市長は信じなかった。町に入ったら油断できないと最初は思ったが、自分が何者かを隠そうとはしなかった。それが良かったみたいだ。あんたは一人で4人倒したんだろ？倒すまでもなかった。当時人造人間は今ほどの能力があることを知られていなかったんだ。
自爆装置が取り付けられているといい、ピーピーとやり始めたらさ、連中は互いに仲間を踏みつけ必死に逃げようとした。笑いをこらえるのが一番大変だったよ。馴染みにくかったか。確かに楽じゃなかった。誰もしたがらない仕事に取り掛かったんだ。ダイヤモンドシティで何でも屋をやるのは廃墟にいた時より疲れたね。でも俺が市長の娘を助けたことをみんな忘れていなかったんだと思う。だから誰かが行方不明になると助けを求めてくるようになった。女房が新しい愛人と駆け落ちし家賃を持ち逃げした。じゃあ人造人間に相談しろ。父親がうろたえ真夜中に子連れでグッドネイバーに引っ越すと言っている。爆発後にそんなことをするなんて愚の骨頂だ。ニックを呼んでこい。そのうち引っ張りだこになって便利屋の仕事を頼むとも言われず使われるようになった。あの頃はとても楽しかった。まだ料金を取り始める何ヶ月も前のことだった。人造人間ニックを辞めたつもりはないが、みんなは探偵ニックとして会いに来てくれた。いろんなことがようやく普通だと感じられるようになったのはその頃だった。居場所は自分で作るものだと気づくのに随分かかった。ある程度の時間と努力を費やせばここだってほっとできる場所になる。長々と話したが役に立てばいいと思ってな。先に進むか。なったら困るものは切断しないようにな。Thank you.
がアトムの子なのだ。そこの方、止まりなさい。あなたはアトムの聖なる地に近づいた。なぜ？目的を言うか、彼の目により分離されなさい。聖なる大地だと？ここがどうして神聖なんだ？アトムはこの世界に手を伸ばして触れ、その光をもたらす。それは彼の約束として今日まで続いている。分離を通した無限の世界だ。バージルという名前の人を探している。バージル？ああ、知っているわ。彼に何をしてほしいの？ただ彼から情報が必要なだけだ。わかったわ。実を言うと、このバージルが問題になっているの。彼の存在がアトムへの侮辱だと感じる者がいるのよ。彼は時々交換に来るけど、その他ではほとんど接触をしない。彼は放っておいてほしいと思っているのが明らかだからよ。クレーターの南西、洞窟の中にいる。もし私なら注意して近づくわ。客人を迎えたくないように見えるからよ。みんなこの辺の放射性物質を大量に吸い込んでるぞ。
ってゆっくり動け。いきなり動くな。インスティチュートから来たのは分かってる。ケロッグはどこだ。こっちに気を取られている隙にこっそり近づこうとしているのか。そうはいかないぞ。こっちもバカじゃない。誰かが送り込まれるのは分かってた。バージルか。分かってるんだろう。ここで何をしている。助けが必要だ。私の助け。インスティチュートについて話す気はあるのか。インスティチュートということは彼らが送り込んだんだな。ケロッグの仲間か。ケロッグは始末した。死んだ。彼は死んだのか。嘘をつくな。そんなに信じられないか。ああ、ケロッグは残虐だった。インスティチュートが長年汚れ仕事に使ってきたのには理由がある。彼が送り込まれるのは分かっていた。その準備もしようとした。だが未だにうまくいったのか自信がない。そうなのか。君が彼を殺したとね。それなら君の望みは何なんだ。なぜインスティチュートを出る必要があった。そこから逃げ出したのは知っている。逃亡したのを知っていると。だがどうして。いやどうでもいい。戻る気はない。戻れないんだ。私を見ろ。そもそもなぜここにいる。望みは何だ。落ち着いて。そこに行く方法を知りたいだけだ。待て、何だって。本気なのか。インスティチュートの中に入りたい。正気なのか。まず不可能だという話は別にして、たとえ成功したとしてもほぼ確実に秒殺されるぞ。一体どんな理由でそんなリスクを取ろうとするんだ。インスティチュートが息子を誘拐したと信じてもらえる。え？ああ、信じるよ。初めてじゃない。それは申し訳ない。本当に知らなかった。ああ、インスティチュートは過去に連邦から人を連れてきたことがあった。息子さんがその一人なら、あそこに入りたいというのも理解できる。手伝えるが、代わりに欲しいものがある。何が欲しい？逃げ出すことになる前、私のこの状態を治癒する働きを持つ血清の研究に取り組んでいた。それを持ち出すことはできなかった。まだ研究室にある。私を見てくれ。それが必要なんだ。インスティチュートの中に入れるのならば、それを見つけてほしい。なんだって。手伝ってくれればこちらも手伝おう。分かった分かった。詳しい話をしよう。大事なことから話そう。人造人間がインスティチュートを出入りする方法は知っているか。ああ、彼らは一種のテレポーターを使っている。これはこれは、それを知る者は多くはない。かなり厳重に守られた秘密だ。しっかり調査したようだな。一般的に分子転送装置と呼ばれている。その裏にある科学の全てを理解してはいないが、とにかくうまくいく。ある場所で非物質化し、別の場所で再物質化する。馬鹿げて聞こえるだろうが、それが現実だ。インスティチュートを出入りする唯一の方法が中継局だ。わかるか。唯一の方法なんだ。つまりそれを使うしかないってことだ。さて、インスティチュートの交差を見たことは。交差、それは何だ。インスティチュートのもう一つの秘密だ。コーサーはインスティチュートの人造人間で、一つの目的だけに作られている。ハンターなのさ。作戦が失敗する、人造人間が行方不明になる、そんな時コーサーが放たれる。連中は非常に腕が立つが、君はその相手をせねばならない。
わざわざ殺す必要があるのか。インスティチュートに入りたいんだろう。だからな、彼らに中に入れてもらう切符になる。どのコーサーにも特別な機器がついていて、それがインスティチュートの中継局へ直接つながる。頭にチップが埋め込まれている。君にはそのチップが必要だ。だがそれを手に入れるにはコーサーを見つけないと。今どこで見つけられるのか正確な場所はわからない。私を追いかけるためには送り込まなかったし、ここで待っていることが良い考えとも思えない。一匹を倒す必要があるだろう。開始地点は教えられるし、見つけるためのヒントもあげられるが、汚れ仕事をやらなければならないよ。何をすればいい？聞いてくれ。コーサーの最初の潜入地点は CIT の廃墟で、インスティチュートの真上になる。だからまずはそこを目指すんだ。さて、中継局は周辺の電磁スペクトルにかなりひどく干渉する。そのピップボーイに無線機能はついてるよな。廃墟に着いたら周波数を最低にして耳を澄ませるんだ。干渉するのが聞こえるだろう。信号に従えばコーサーのところに連れて行ってくれる。その後は殺されないようにするだけだ。嘘をつく気はない。勝ち目は低い。だがもしもやってのけたら、結成について話したことを忘れないでくれ。どうしても必要なんだ。心から探し物が見つかるよう願っているよ。